残念ながら朝やってるから全然皆さんこんにちはあやると申します。今回はこちらのイオンでいいのかな、イオンですね。右に結構可愛い感じの女の子が映ってますけど、なんて言うんだろうな、なんかなんて言うんだろう、表現できないな。まあいいや、やろう短編のホラーゲームになっています、きっとね。棺ヶ丘団地前、これなんか前のあれだよね、作品もこんな感じじゃなかったっけ、なかなかマンション暮らしって怖くないですか。18時47分帰宅、リアル。ドアの前に立つが誰もいないはずの部屋の前から不気味なイオン。毎日のように聞こえるそのイオンは日が経つにつれて大きくなり、やがてこれまた家の中が変わっちゃう。どういうこと。確か家に帰ってきたはずなのに。そうだよね、これ家が、そう、玄関のドアが開かなくなってる。このパティーンですね、このパティーンです。宮本どうしよう。で友達に言うわ、宮本やっぱりそうなんだ、セーブも書けないねこれはい、書けました。宣言撤回です。まあ基本ビビらずやっていこう。きっと何かね、でかいものが出てきて追いかけられるっていうことが未来にあると思うんですけど、その辺はね、やっぱりホラーゲリストとしてビビってられないと言いますか、ですね、なんで家の中工事してんの、こんなに。あんなのあった？何あれ何？なんか野獣馬みたいになってるよねあれ何本当にタコの吸盤みたいなのが落ちてる。焼いて食べよう。なんもない。このさ、なんか廊下なのに棚があるっていう謎感ね。あ、友達。なんもないんかい。あ、なんかすごいハグされた気がしたけど、気のせいですね。懐かしいな。なんかやったんですよね。なんていうやつだったっけな。ここなんか危ない感じもするけど大丈夫かな。あ、もう全然迷子、絶対迷子。すごいリアルな首の置物。自動ドアなんだ、落ちてこないでね、落ちてこないでね。オッケー。また首がハグしてくるとか。首ハグできないか首ハグとかで怖いわ。あれ、このお墓の後ろにあるやつなんて言うんだっけ。難しい感じのやつ。お釈迦場じゃなくて忘れちゃった。家の中に墓があるっていうね。あ、おめめ。これって体集めるとかそういうわけではないんだよね。なんかミサオ的な。開かないんだ。じゃあここまでで行き止まりかな。これには何も特にないんだよね。気味悪いわ、部屋にお墓があるって。いやいや、じゃあさっきのところに戻って、ここかな。嫌な予感しかしないんだけど大丈夫かしら。あ、行き止まりじゃなくてドアが開かないんだ。結構あるね、ドア開かないの。3つかな。3つ4つ鍵がいるかもしれない。これはいいからこれはいいからとか言って、でさっきのところに、これちょっと真ん中歩くの怖いんだよね。こっちか。じゃあこっちですね。やばい、くしゃみ出そう。大丈夫かな。くしゃみが出なくていいんだけどね。これ何？あ、1942年。何年前？60、73年ぐらい。誰ですか？この家の主さんみたいな、そういう感じなのかな。
残念ながら朝やってるから全然あ、お風呂場だ。でっか。こんなでかくていいの？何か落ちてる。あ、間違えた。プールからなんか出てくるとかないよね。お風呂か。でかすぎ。オッケーでか。これ持ち上げるの相当いるよね、もう。なんかもう、両手でさ、下からすくい上げて体にかけるみたいな、そういう感じになるんだけど、大丈夫なのかな。中央か。中央通路ですね。オッケーです。どこだろう？中央通路どこだろう？あ、歌が戻った。何この子供の笑い声は外のだよね。よいしょ。ここか。セーブしたいんだけどな。結構順調に来ちゃっ。なんかいる。ガチ枠上。ちょっと。ショックにも程があるよね。とりあえず中央階段じゃないや、中央通路の鍵のところまで行きましょう、ね、でここでセーブしたいんだけど、まあいいか。ここは何も起きないんだよね。ここだよね、問題は。挨拶されて生きない人間に何ができると。逃げます。あ、消えた。消えてない。挨拶をするの？他のも見てみよう。これから夕飯作って食べる。私美味しくないです。私全然美味しくないです。話は信じるな。はい。ワンチャン。ちょっと待って。セーブしたい。セーブどこだっけ？セーブ。全然違うのがある。公衆電話があるね。わかるわ。うわー、ちょっとびっくりした。もう朝だからさ。お化け屋敷か、ここは。もうお金取って有料のお化け屋敷で行けると思いますよ。は？なんかゾワってした。久しぶりのゾワが来た。待って、これどこだ？多分ここかな。上書きしちゃったよ。まあいいか。ただでさえ朝で声がガラガラしてるっていうのにね。よし。で、私のアイルズ計画としては、女の人が来る前に奥に行きます。こう入ってすぐにテレフォンカード。うわぁ、あの女悪い人。1956年。暗くて顔が見えないんだけど。お前の顔は3年後にくつ。みんな覚えといてね、これ。私覚えてらんないからね。頭が痛い。痛いね。悪いって呼んじゃった。もうね、余計な仕事はやらせるな。それはね、もう全国のね、サラリーマンというか会社の方にね、本当だよね、もう本当に。で、なんだっけ、テレホンカードね、テレホンカード。もうさ、この時代テレホンカードなんて使う人はあんまいないよね。なんか違う方、いいんだ、OK。みんなテレホンカード持ってる？私持ってないです。テレホンカードは使わないかな、あんまり。これもしかしてさ、番号？怖っ。これかな？ 19421232。覚えられへんわ。ちょっと待って。19421232。よし。
よ。押すなよとか言ってると来そうだからあんま言わないことにします。これ右なんだっけ？右なん、よいしょ。1000。940。カラスが入ってる。なるほど。1942年だから、もうこれ多分決まりですね。勝ちますね、これ私の勝ちですね。待って、わかんないわ。1956年は、待って、そういうことか。わかった。真実はいつも一つ。めっちゃやる気のないコナン君みたいなやつ。つまり、56で14でしょ。ちょっと待ってね。考えます。ダメか。ちょっと待って。嘘。1942年が昭和何年かっていうことだよね。ちょっとググります。なんで私の携帯の今パスワード間違えたわ。怖っ。そう、基本的に私携帯のロックナンバーとか今までかけてない人だったんだけど、さすがになんか今の時代になったら怖いじゃないですか。落とした時とか。だからしょうがないからかけることにしたんですけど、できればかけたくないよね。17か。1、2、3、2。お願い。来たしまう。はい。あのドアの扉は開けてあるぽよ。どこのドアだろう。来ないでね。もう絶対来ると思うんです。私絶対に来ると思うんです。セーブしたいな。でもなんかセーブができないからさ。できるんですね。はい。なんかめっちゃ変なとこに宮本いる。あそこのドアの鍵どっちだろう。あれかな、細い道のところかな。細い道のところをどうやって行くんだっけ。下だっけね。このくらいになってくると全然、待って、怖いところ。何も出ない。開けといてくれるって言うたやん。もうなんで開けといてくれないの。どっち？どこ？これ何？うわー、びっくりしたーぽよ。写真の額縁の裏を見。なるほどね。これ見ないとダメなのか。またあそこまで行くのか。足疲れちゃったの。ドア開かないってことはあそこのドアしか開けてくれなかったのね。了解。じゃあもう一回あそこの携帯かな。こいつはもういいのかな。私はここにいますよーっていう人なのかな。多分そういうことにしましょう。でだから何も来ないでね。 OK です。
バーバーの額縁の裏を見るということで、どうだっけ、ここになんかある。私だけに見える。違うね。あ、違う。歩こう私は元気、歩くの大好き、どんどん行こう。来ますよ。坂道トンネル草、あれ来ない。パラ、来ないの？嘘。そこ来てほしかったんだけど、ちょっと待って。来るかなんだっけ、何手に入れたんだっけ。南通路、こっちか。あ、違う、こっちは南。違うかい。何も言わないよ。私は何も突っ込まないよ。南通路、こっち？あ、違うか。こっちかな。あけっぽよ。いや、シーンとしてなっちゃった。なんか覗かれた。あ、ちょっとここに来てですか。アーメン。イオンが聞こえる。セーブできるかな。開けなかったら、宮本はドアの前に立ち、聞こえてくるように耳を傾け続けた。そして来ました。宮本モード。景色が二重に見える。めまい、吐き気。そして何より数日前から感じる頭の中の違和感。お前の部屋もあれと全然もうあんま変わらない。頭か、あげまか、いやい。フラフラしてる。大丈夫？その後、宮本は震える指先で今にも血管が破裂しそうなほど痛む頭を押さえながら、ろれつの回らない口調で救急車を呼んだ。救急車エンド。ドゥーツドゥーということでイオンでしたでセーブ書けばよかったんだけど、遠かったからセーブ書かなかったんだよ。まあこういうこともありますよ、実況者の世の中ということで、後でもう一回テロップというかクレジットを出すので続きからいきましょう。待って、テルモカード。ドアの向こう側からイオンが。さあ、この正体とは。ドアを開ける。宮本は聞こえてくるイオンを受け入れるかのようにドアを開けた。そして来たー。もう大好き景色が二重に見える。めまい、吐き気。同じ？死ぬんだ救われねえ。その後、宮本は突然意識を失い、自宅の床に倒れ、誰にも発見されることなく、くも膜下出血。くも膜下出血なんだ。どっちにしろエンドでしたね。はい、ということで、お楽しみいただけたでしょうか。イオンです。皆さんも夜な夜な家から変な音が聞こえてくることはございませんか？もしそのままに放置しておくと、もしかしたらくも膜下出血で倒れてしまう可能性がありますので、すぐにお近くの病院または医療施設へ診察をぜひお願いいたします。ということでしたねまあね、楽しませていただきました。皆さんどうでしたか？私はね、今までやったホラーゲームの中でね、一番ビビりましたけど本当に
なんか知らないけどビビった。音だね、多分。音がやばい。結構長い。困ってる。はい。イオンエンドということで、ありがとうございました。で、結局宮本は救われない子だったっていうことですね。バイバイ。残念ながら朝やってるから全然。皆さんこんにちは。あやると申します。今回はこちらのイオンでいいのかな、イオンですね。右に結構可愛い感じの女の子が映ってますけど、なんて言うんだろうな、なんかなんて言うんだろう、表現できないな。まあいいや、やろう。短編のホラーゲームになっています、きっとね。棺が丘団地前、これなんか前のあれだよね。作品もこんな感じじゃなかったっけ、なかなか経験マンション暮らしって怖くないですか。18時47分帰宅、リアル。ドアの前に立つが誰もいないはずの部屋の前から不気味なイオン。毎日のように聞こえるそのイオンは日が経つにつれて大きくなり、やがてこれまた家の中が変わっちゃう。どういうこと。確か家に帰ってきたはずなのに。そうだよね、これ家が、そう玄関のドアが開かなくなってる。このパティーンですね、このパティーンです。宮本どうしよう。で友達に言うわ、宮本やっぱりそうなんだ、セーブもかけないねこれ。はい、かけました。宣言撤回です。お風呂場だ。でっか。こんなでかくていいの。何か落ちてる。あ、間違えたこれプールからなんか出てくるとかないよね。お風呂か。でかすぎ。オケでか。これ持ち上げるの相当いるよね。もうなんかもう両手でさ、下からすくい上げて体にかけるみたいな、そういう感じになるんだけど大丈夫なのかな。中央か。中央通路ですね。 OK です。どこだろう、中央通路どこだろう。あ、歌が戻った。何この子供の笑い声は外のだよね。よいしょここか。セーブしたいんだけどな。結構順調に来ちゃっ。なんかいる。ガチ枠上。ちょっとショックにも程があるよねとりあえず中央階段じゃないや、中央通路の鍵のところまで行きましょう、ね、でここでセーブしたいんだけど、まあいいか。ここは何も起きないんだよね。ここだよね、問題は。挨拶されて生きない人間に何ができると。逃げます。まあ基本ビビらずやっていこう。きっと何かね、でかいものが出てきて追いかけられるっていうことが未来にあると思うんですけど、その辺はね、やっぱりホラーゲリストとしてビビってられないと言いますか。ですね。なんで家の中工事してんの、こんなに。あんなのあった？何あれ。あれ何？なんか野獣馬みたいになってるよね。あれ何本当にタコの吸盤みたいなのが落ちてる。焼いて食べよう。なんもない。このさ、なんか廊下なのに棚があるっていう謎感ね。あ、友達。なんもないんかい。あ、なんかすごいハグされた気がしたけど。
気のせいですね。懐かしいな。なんかやったんですよね。なんていうやつだったっけな。ここなんか危ない感じもするけど大丈夫かな。あ、もう全然迷子。絶対迷子。すごいリアルな首の置物。自動ドアなんだ、落ちてこないでね。落ちてこないでね。オッケー。また首がハグしてくるとか。首ハグできないか。首ハグとかで怖いわ。あれ、このお墓の後ろにあるやつなんて言うんだっけ。難しい感じのやつ。お釈迦場じゃなくて忘れちゃった。家の中に墓があるっていうね。あ、おめめ。これって体集めるとかそういうわけではないんだよね。なんかミサオ的な。開かないんだ。じゃあここまでで行き止まりかな。これには何も特にないんだよね。気味悪いわ、部屋にお墓があるって。いやいや。じゃあさっきのところに戻って、ここかな。嫌な予感しかしないんだけど大丈夫かしら。あ、行き止まりじゃなくてドアが開かないんだ。結構あるね、ドア開かないの。3つかな。3つ4つ鍵がいるかもしれない。これはいいからこれはいいからとか言って。で、さっきのところに、これちょっと真ん中歩くの怖いんだよね。こっちか。じゃあこっちですね。やばい、くしゃみ出そう。大丈夫かな。くしゃみが出なくていいんだけどね。これ何？あ、1942年。何年前？60、73年ぐらい。誰ですか？この家の主さんみたいな、そういう感じなのかな。残念ながら朝やってるから全然消えた。消えてない。挨拶をするの？他のも見てみよう。これから夕飯作って食べる。私美味しくないです。私全然美味しくないです。話は信じるな。はい。ワンチャン。ちょっと待って。セーブしたい。セーブどこだっけ？セーブ。全然違うのがある。公衆電話があるね。わかるわ。うわー、ちょっとびっくりした。もう朝だからさ。お化け屋敷か、ここは。もうお金取って有料のお化け屋敷で行けると思いますよ。は？もうなんかゾワってした。久しぶりのゾワが来た。待って、これどこだ？多分ここかな。上が来ちゃったよ。まあいいか。ただでさえ朝で声がガラガラしてるっていうのにね。よし。で、私のアイルズ計画としては、女の人が来る前に奥に行きます。こう入ってすぐに